おはようございます。おはようございます。今日は草刈りですね。そうですね。とうとうこの時期が来ましたね。草が一気に伸び始めてきたので、今日は花見前にですね、草刈りをしてきれいにしてからお花見したいと思います。そうですね。今年もきれいに咲いてくれたね。今年が一番きれいなんじゃないかっていうぐらい、そうだね。なんかもっこりもさもさしてる。もさもさしてるね。立派に咲いたね。なんかいつも白くてあんまりねっていう話をしてたけど、白いのは白いけど花の量が圧倒的に増えた気がする。花の量がすごいね。ね、すごいよね。じゃ堪能するためにちょっとここら辺をきれいにしていきますか。はいですね。じゃあ本日もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。じゃあ私はこっちやっていきます。はい、これでこの果樹周りのですね、草刈りは今日は終わりになります。あと直樹さんがあそこの奥にちょっとだけ残ってるのを買ってくれればお花見ですね。花見団子ですね。古民家のかっこいい日本庭園。立派なものです。立派。ここまでできればね、綺麗だけどね。今年も花見ですね。はい、花見ですね。花見の時期がやってきました。今回は、一関の松栄堂さん、小ますり団子が有名なんですけど、そこで、和菓子とお団子を買ってきました。贅沢和菓子。全部私たち2人で食べるわけじゃないんですけど、鯉のぼり、かぶと、かぶとね。これは藤棚だね。これは藤だね。確かに。これわかんない。それツバメが。訓風だって。ツツジ。ツツジ。花がね。これはスミレ。好きなの1個ずつですね。そうですね。あとは松栄堂さんのお茶団子。はい。会津で購入した会津若松で購入してきた漆塗りの木のコップですね。じゃあお花見しましょうか。下から今年の桜を撮るとこんな感じです。向いてるよ。立派だね。お花がモコモコで今年もめっちゃ綺麗ですね。いいね。いいっすね。もう1年経ったか。そうですね。ここで花見をするってことは。じゃあいただきます。いただきます。美味しい。うまい。あっち散ったんじゃなくてこれからなのかな。これからだっけ。いつも咲くの遅いもん、こっち。そう。やっぱ日の当たりがね、断然こっちがいいから、上の方から咲いてきたもんね。そうだね。でまだ下の方は咲き始めみたいな。こっちこんな花数多かったかな。やっぱ増えてない。花数は増えてるね。確かに。モコってなってるもんね。初めの方の年ってほんとこのさ、枝先ぐらいのさ、パラパラっとこれ桜かみたいな感じだったと思うけど、もう上の方なんてね、桜ですっていうすんげえモコモコだもんな。今日ほんとベストだったね。はい、じゃあ午後はですね、庭の正面の方も草刈りしていくんですけど、さっきのスパイダーモアだとちょっと小回り効かないので、こういう木の周りは電動の草刈り機でですね、先に刈っておこうと思います。
じゃあまずはここら辺の一角からですね、午後の草刈りしていきます。今度はこの畑横のエリア一帯ですね。これでこっちの畑からですね、そこまでのエリアが綺麗に草刈り終わりました。畑の腕もですね、ちょっとバッテリーが持つまでの間草刈りしようと思います。はい、それじゃあ簡単入れて種を耕していきたいと思います。8割手前だよこれこれチョークまた下刺ったままになってない？調子よくなったあれだったね、逆だったこういう風なのもあるけど、いやでもなんか掘ってるのを見た感じ、かなりね、改善されてる。だいぶいい感じ。いい感じだね。残り2畝ですね。やっぱりだね、こっち側草刈りしたから綺麗だね。芝生っぽくなった。ちょっと湿ってるもんね。なんかしっとりしてる。自分で言っちゃった褒めようと思ったけど褒めれなくなっちゃうから認めざるを得ない。仕方ない。どっちの土の方がいい感じ？ここもいい。ここもいい？そりゃいいね。それが一番。
一番初めのが一番。取っ手が3番的な。ああ。何にも出てない。おもろいな。ここまであるよ。スパイダーモアで草刈りしたので、もともとさつまいも植えてた場所ですね。こちらはあらかた草刈り終わりました。直樹さんは耕運機使って去年深めにですね立ててた梅をある程度ならしてくれてます。こっちが金ちゃんの方のやつで、今これ去年植えたネギなんですけど、もうそろそろネギ坊主できそうなので種取ろうかなと思って置いてるところですね。今日はガス欠になったのでここまでですね。開始前よりはだいぶ見た目がマシになったんじゃないかと。こっちが草刈りしたので綺麗になりました。年々芍薬が立派になってってますね。ここに芍薬あるんですけど、この子も芍薬ですね。綺麗になった。いい感じですね。で、畑は明日続きをやっていこうと思います。はい、お疲れ様です。はい、お疲れ様でした。結構綺麗になりましたね。はい、綺麗になりました。草刈りもある程度終わって、直樹さんがこの広い面幸運かけてくれたんですけど、ガソリンがなくなったので次回ですね。そうだね、次回やるっていう感じで、ね、もう一回逆向きで幸運かけてっていう感じですね。平らにしてってね。あとはあっちの方1、2、3、4畝畝立てしたんですけど、3畝だけ次回マルチ張って、そうだね、野菜植えてっていうところからスタートですね。そうですね。はい、じゃあ本日もご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。よろしくお願いします。バイバイ。監督来たけど、俺抜きで締めてんじゃねえぞって。偉いね。聞いたの。偉いね、監督。監督偉いね。
あれスルーっと人のでした直樹さんスルーしてこっち来たぞ。よしよし、いい子だな、ジンくんはな。お、はい見てよえらい。よし。しやはい